自分が売った商品がライバルになるという、これをどう対応するのか。はい、鈴木です。まあ、人よりもちょっと長く会計学を勉強した人間が、まあ、財務分析を通じて気づいた点を報告する動画2回目になります。イナディ・タオローズですね。はい、まあ、イナディ・タオローズといえばですね、皆さんご存知の通りアパレルの会社になります。まあ、上位大体アパレル業界の中でも、まあ、10位以内に入るような、まあ、会社ということで、まあ、特にセレクトショップというものに限定した場合には主要を独走しているという会社になります。で、まあ、この会社はもともとビームスという会社の社員だった、まあ、数名で立ち上げられた会社ということで、まあ、当時はあのワールドという会社から支援を受けていたというふうに言われています。まあ、ワールドというのはですね、2005年ですかね、まあ、一旦は、まあ、上場してたんですけど MBO、まあ、マネジメントバイアウトということで、まあ、経営者陣が、まあ、株式を購入してあえて非上場にするという方法を取ってですね、まあ、一旦はあの非上場になっていたんですけども、2018年ですかね、あのまた再上場をしていたということになります。で、まあ、そうした支援をもとにですね、まあ、イナディ・タオローズというのは1989年に、まあ、創業した会社ということになります。まあ、ご覧の通りですね、まあ、イナディ・タオローズというのは社名であり、それ以外にもあの数多くの、まあ、ブランドを持っているということになります。で、これはまあ、デザイン自体も、まあ、一般受けするものからある特定層をターゲットとしたものに、まあ、分岐分かれているということになるし、まあ、他方で価格層についてもまた若者が買えるようなものから、あるいは一定の富裕層をターゲットにしたものというふうに、ある程度あのターゲットを分散することによって経営上のリスクを回避する、いわゆるポートフォリオを組むという形を取っているということになります。で、ただ他方でですね、まあ、ユナイテッドアローズというのはいわゆるアパレルで服を売る商売をしているわけですけども、売った服がいわゆるリユースされていく、まあ、皆さんご存知の通りいわゆるメルカリ等の、まあ、あのアプリケーションを使って自由に最小限のコストであの売買することができるようになったというのは皆さんご存知の通りだと思います。イナディ・タオローズの最大の敵はおそらく自分自身が売った商品なのかなというふうに思います。まあ、実際データ見てみるとですね、2016年以降リユースの規模が拡大しているというのが分かるかなというふうに思います。で、この2016年から徐々にまあ増えているんですけども、それに対応するかのようにですね、株価の方、ユナイテッドアローズの株価の方下落しているというのが分かるかなというふうに思います。まあ、中央2016年1月期をピークに、まあ、減少傾向にあるというのは分かるかなというふうに思います。で、16年以前はというかなりあの指標も、まあ、良かったかなというふうに思います。まあ、2016年度以降というのは、まあ、どうもあの下落傾向にあるということで、今現在ですね、まあ、PBR 1.1 倍ということになっています。つまり株主が投資した1円を市場では1.1 円で、まあ、評価しているということになります。で、ここ、まあ、売買高を、まあ、示していて、ここだけ突出しているのが分かるかなというふうに思います。これなぜかなということで調べてみましたところ、まあ、大量保有報告書というものがあってですね、まあ、皆さんはまあ知っている人が多いと思いますけど、前澤友作さんというのは、まあ、ZOZO タウンのまあ創業者ですかね、あのまあ彼がまあ大量にあのイナディ・タオローズの株式を買っているということが分かりましたと。で、まあ、その目的なんですけども、まあ、敵対的買収とかそういうことではないようで、あのまあ必要に応じてアドバイスをすると、まあ、それで企業価値の向上にあの寄与したいという可能性もあるんだということが書かれております。売上高見てみます。で、まあ、これも例によって2016年のデータを 100% と見たときに、売上高に関してはある程度安定して増加しているというのが分かるかなというふうに思います。まあ、2020年度という3月期というと、まあ、3、4ヶ月コロナの影響を受けているんですけども、まあ、売上高に関しては、まあ、微増というかね、あの増加していることが分かるかなというふうに思います。ただ売上高の増加に対して経常利益、まあ、そんなにスムーズに上昇はしていないということになります。まあ、当期純利益に至ってはもう少しリスクがあるのかなというふうに思います。ただちょっと若干気になるのがこの営業キャッシュフロー、営業活動によるキャッシュフローなんですけども、売上高が比較的、まあ、上昇傾向にあると、まあ、利益は多少ばらつくんですけど、それ以上にですね、まあ、キャッシュフローの方が、まあ、リスクを持っている、ばらつきを持っているというのがかなりちょっと気になるかなと、まあ、このあたりがこのユナイテッドワールズの、まあ、一番のポイントになってくるかなと思います。また後でこの点触れてみましょう。で、2020年3月期の財務諸表になります。真ん中に貸借対照表があってですね、まあ、左側損益計算書が上がっています。
で、まあ、一見分かる通り貸借対照表のボリュームよりかは損益計算書のボリュームが大きいということで、まあ、資産をうまく効率的に使っている、まあ、いわゆる回転率の数字かなりいいかなというふうに後で確認することができます。で、皆さんがユナイテッドアローズで服を買った場合、まあ、定価のおよそ半分ぐらいがいわゆる原価に該当してですね、まあ、それ以外当然まあ、店員さんからいろんなアドバイスをもらうだと思いますけども、店員さんの給料、それから、まあ、アパレル業界といえばですね、イメージが重要ですので、ある程度その販管費、広告費等の支出があるかなと、まあ、その辺りがここに記載されているということになります。まあ、貸借対照表、そうですね、まあ、棚卸さんの数字少し大きいかなというふうに思います。棚卸さんと売上高のこの比率、まあ、回転率なんですけども、これはおよそ6倍弱でしたかね、許容範囲内なのかなというふうに思いますが、そうは言っても資産の中で棚卸さんの占める割合というのは若干気になる数字かなと、ちょっと大きいかなという感じがしないでもないということになります。まあ、あと、右側、純資産、留保利益ですね。まあ、これは、まあ、これ過去に、まあ、利益上がってきたと。その結果が、まあ、ここに出てきているということになります。はい。そこで、まあ、企業の倒産の可能性を、まあ、判断する上で、一つの指標、まあ、指標でしかないんですけども、まあ、二つ、まあ、自己資本比率と流動比率挙げられています。自己資本比率というのは、資産全体の中で、どれだけ自己資本、割合あるかなということになりまして、まあ、2020年度で 55.2% 上がっているということになります。まあ、無借金がいいわけではありませんので、まあ、節税対策であるとかを考慮すると、まあ、ある程度負債抱えていた方がいいかなというふうに思うんですけども、まあ、そういった点でも、まあ、流動比率、まあ、55.2%、それほど気になる数字ではないかなというふうに思います。で、流動比率、これ194%、まあ、平均的にはですね、まあ、一般的にはですね、200% がいいというふうに言われているんですけども、まあ、ユナイテッドアローズの場合、小売りですよね。小売りで、まあ、日銭が稼げるということを考えると、ちょっと数字大きいかなという感じがします。はい。で、次、収益性と効率性の話になります。まあ、ここに、まあ、資産の中で経常利益どれぐらい上がっているか、まあ、投資、まあ、収益率の一つということで、ROA とは厳密には言えないんですけども、12.6%、まあまあいい数字なのかなというふうに思います。で、この図、上半分、まあ、青色の部分が、いわゆる損益計算書の、まあ、データ。で、下が、貸借対照表の資産と、それから売上高のデータ、いわゆる回転率のデータになってきます。まあ、順に損益計算書から見ていきたいと思いますけども、上ですね。まず、あらりですね。売上の中の売上総利益。まあ、これ 50%、51% ですね。で、実は前年度はですね、もう少し 1% 程度、まあ、良かったんですけども、まあ、まあ、ユナイテッドアローズの時系列で見れば、ちょっと若干低下したということにはなるんですけども、まあ、半分、まあ、あらりがあると、まあ、十分かなというふうに思います。で、他方で、販管費、まあ、45.2% ということで、まあ、若干高いかなとは思いますけども、アパレルというのは先ほど言いました通り、まあ、イメージが勝負ということで、まあ、販売費、まあ、というのも、ある一定以上、かけないといけないということで、まあ、やむを得ない数字かなと思います。まあ、これ差額で、まあ、営業利益 5.6% ということですよね。まあ、営業外はそれほどないので、まあ、そのままその売上高営業利益率が売上高経常利益率の数字になっているということになります。で、この数字自体あまり高い数字ではないかなというふうに思うんですけれども、まあ、ユナイテッドアローズの場合は回転率の数字かなりいいので、これがこの資産の中の経常利益率を押し上げているということになろうかなというふうに思います。ある程度の大雑把な分析が終わったんですけども、まずユナイテッドアローズの事業の本質というのは何かというふうに考えてみると、基本的に自前で作ると製造するわけではないようですので、まあ、セレクトショップですので、いかにいい商品を選んでくるか、もしくは企画をメーカーに投げかけていい製品を作ってもらうかというところが、まあ、ここのユナイテッドアローズの事業の本質なのかなというふうに思います。で、そういう意味ではですね、ここユナイテッドアローズというのは自前の店舗も抱えているんですけども、まあ、多くが、まあ、いわゆる三越とか、あるいは高島屋とかですね、いわゆる百貨店、あるいはネットも以前は、まあ、ZOZO タウン の, システムを使っていたようですけども、まあ、近年は自前でシステムを構築しているということで、まあ、客が来店するときのコストっていうのをある程度軽減できているかなと。まあ、どういうことかというと、当然ネットであれば来店する必要はないわけですけども、まあ、百貨店とかに入っているのであれば、ユナイテッドアローズにも行くんだけど、それ以外のところにも行けるということで、まあ、1店舗あたりの来店コストを下げることができると、まあ、気軽に行きやすいということで、まあ、いいのかなというふうに思います。まあ、他方で、まあ、資産を持たないという意味でも、自前の店舗ではなくて、こういうテナント百貨店に入るというのはメリットあるかなと。だからこそ先ほど回転率良かったんですよね。もう一つ、まあ、先ほども冒頭で言いましたけども、ユナイテッドアローズというのは、まあ、複数のブランドを持ってですね、そのブランドごとに、まあ、価格戦略、あるいはデザイン戦略というのを、まあ、どうも分けているようです。まあ、そういうことで、経常のリスクが回避されているのかなというふうに思います。ただ、
先ほども言いましたように売上高が微増なのに対して、まあ、利益が若干リスクがあって、さらにキャッシュに至ってはかなりの、まあ、ばらつきがあるというのが見て取れるかなというふうに思います。そこで、まあ、勝手な見解ということですけども、おそらく経営活動上の何かしらのリスクが、まあ、キャッシュと利益の乖離をもたらしている、まあ、それが分散、まあ、ばらつきをもたらしているのかなというふうに思います。で、先ほど回転率、棚卸さんと売上高の比率についてはまあ平均的だということなんて言いましたが、棚卸さん自身のまあ変動、売上高自身の変動というのは、これ、少なくはないようで、2016年、2017年度の検討をチェックしてみたところ、まあ、これらの変動がどうもキャッシュと利益の乖離の要因になっているということが、キャッシュフロー計算書から見て取れました。またほで、まあ、減損もいろいろ行っているので、こうした乖離を生じる可能性があるんですけども、どうもその経営活動上の何かしらのリスクがこういう、まあ、数字のリスクに結びついているかなと、ちょっとそのあたり気になったということになります。まあ、総じて売上高が安定して増加している、それに対して利益がばらついている、でそれに対して、まあ、株価が下落傾向にあるというのは、まあ、アパレルがそもそも、まあ、流行というものがあるので、まあ、ばらつくというのはしょうがないんですけど、それ以外のどうも要因が、まあ、経営上の要因がこういった数字もたらしているのかなというふうに思います。で、あとは先ほど冒頭でも言ったリユース対応ですよね。自分が売った商品がライバルになるという、これをどう対応するのかっていうのが今後の ポイントになってくるのかなというふうに思います。まあ、例えばですね、まあ、買い取りをするであるとか、まあ、古いやつを持ってきてくれれば新しいやつを買える、引き換えするっていう対応策っていうのもひょっとしたら有効なのかもしれないということになります。まあ、いずれにせよそうした対応を取らないと、まあ、株価の下落をひょっとしたら止められないのかなという感じもしないではないということになります。まあ、今日は以上になります。お疲れ様です。